皆さんこんにちは、BE:FIRST の颯太です。怖くても進もう限定ライブ、ご応募ありがとうございました。怖くても進もうということで、僕が一番怖くても進んだものは確実にダンサーから BE:FIRST になると決断した時なので、なってよかったと僕は本気を思ってますし、来てくださる皆さんにもそう思ってもらえるように頑張ります。ぜひアハモ CM ソングのブリスフルは始め、みんなで一緒に踊って歌って楽しみましょう。以上 BE:FIRST の颯太でした。バイバイ。皆さんこんにちは、 BE:FIRST のしゅんとです。怖くても進もう限定ライブご応募ありがとうございました。自分がこう練習生時代の歌とかダンスやってた時に、まあ、結構スランプというか悩んでた時期はもうなんかこう足だけは止めずにこうなんだろうやってました。まあ、止まるっていうことが一番今の年齢でにとって良くないことなのかなっていう自分の判断だったんですけど、まあ、周り友達いな、まあ卒業して辞めてった子たちもいたりとかする中で、自分だけはこう自分を信じてやっていました。そんな勇気を皆さんにもお届けできるようなライブにいたします。ぜひアハモ CM ソングブリースフルをはじめ、みんなで一緒に歌って楽しみましょう。以上 BE:FIRST のしゅんとでした。皆さんこんにちは、BE:FIRST のマナトです。怖くても進もう限定ライブご応募ありがとうございました。ありがとうございます。はい、ライブもめちゃくちゃ楽しみに、しています。アハモさん のインタビューでも言わせていただいたことがあるんですけども、留学経験があって、海外の初の留学経験でございます。すごい言語の壁にこう当たったりとか、人とこう関係値を築くためのこう自分からこうなんで積極的に行くような行動だったりとか、すごいやっぱシャイでできなかった自分もいたんですけども、まあ本当いつかこのアーティストの夢でも他の仕事になったとしても、絶対にこう語学力みたいなところは絶対通ずるとか必要になるものだと思って、何かこう一つ同じ趣味のきっかけからこう話し合ったりとか、そういうので意外と向こうの人はラフになんか自分のことを興味持って話してくれるんだなというふうに思って、僕も向こうのみんなのなんだろうラフさに助けられて、進めたというのもあるんですけども、そんな僕の、ちょっとした勇気ですけれども、そんな勇気を皆さんにも、お届けできるようなライブにしたいと思います。ぜひアハモ CM ソングのブリスフルをはじめ、みんなで一緒に歌って楽しみましょう。以上 BE:FIRST のマナトでした。バイバイ。皆さんこんにちは、 BE:FIRST のリュウです。怖くても進もう限定ライブ、ご応募ありがとうございました。そうですね、僕の怖くても進んだエピソードは、サウナに入ってる時にナメクジが出たんですけど、そのナメクジを捕まえることができた自分は怖くても進んだ、そんな風に言っても過言ではないんじゃないかなって思います。そんな勇気を皆さんにもそんな勇気を皆さんにお届けします。アハモ CM ソングのブリスフルを含めて、皆さん一緒に歌って楽しみましょう。以上 BE:FIRST のリュウでした。ありがとう、ありがとう、ありがとう。皆さんこんにちは、 BE:FIRST のジュノンです。怖くても進もう限定ライブご応募ありがとうございます。僕の怖くても進んだエピソードは、自分の進路のために初めて一人で海外に行ったことです。結構怖くてっていうか、何ですか、知らない地に一人で行くっていうのはすごく勇気がいることだったんですけど、なんかやっぱり一歩踏み出すってことが大事だっていうのは、いろんな、成功した人を見ていても分かっていたので、なんか自分も頑張ってみようと思って一歩踏み出してみました。皆さんにもそういった勇気を与えられるように僕たちも頑張ります。ぜひアハモの CM ソングのブリスフルをはじめ、みんなで一緒に歌って楽しみましょう。以上 BE:FIRST のジュノンでした。皆さん、こんにちは、 BE:FIRST のりょうきです。怖くても進もう、限定ライブご応募ありがとうございました。僕の怖くても進んだエピソード、これでも人生の節目だったりとか、もっと言えば毎日あったりするんですけど、やっぱり環境変わったりとか、新しいね、それこそ新生活とかもそうですし、新しいことチャレンジするときとかもそうですけど、僕は結構基本的に毎日毎日なんかいろんなこと考えるタイプなので、なんかそれに不安だったりとかもあるんですけど、やっぱ自分をどんな状況があっても、ぶらさないこと、大目的は変えないこと、今の自分のなんかそのマックスの環境の中で、フルパワーで満足しなくても、その今 のある環境の中で感謝をしながら、次の自分のステップに、目を、
抜けて、進んでいく、これがまあ自分の中のやり方かなと思って、怖くても進める理由かなとも思います。そんなね、勇気を皆さんにも、お届けできるライブをしますので、ぜひアハモの CM ソングの Blissful をはじめ、みんなで一緒に歌って楽しみましょう。以上、BE:FIRSTのリョウキでした。皆さんこんにちは、BE:FIRSTのリョウです。怖くても進もう限定ライブ応募ありがとうございます。いやー、たくさん応募していただいたみたいで、まあ怖くても進めっていうのはね、僕の中でもすごく大事にしてきた言葉なんですけども、まあ音楽というかアーティストデビューをこう目指した時はもうどのオーディションもすごく怖かったですけど、もう受かるか分かんないし傷つくかもしれないですけど、まあすごく一歩踏み出そうと思って飛び込んだんで、いつもまあ今もそうですけど、チャレンジする時はいつも怖くても進んでます。はい、ということで、ぜひアハモの CM ソングブリスプロをはじめ、みんなで一緒に歌って楽しんでいきましょう。以上、ビファースレでした。バイバイ。